この地上では人間を男と女とに分けています。肉体イコール自分の世の中ですから、肉体で男女を分けます。卵子を作り、受精し、妊娠し、出産し、授乳する体の仕組みを持っているのが女性です。精子を作り、それを放出する体の仕組みを持っているのが男性です。しかし、この地上では人間を男女という2つにだけ分類して、それぞれの方に押し込めているように私たちには感じられるのです。この地上の世の中では、それぞれの土地と時代の文化によって、男はこういう服装、女はこういう服装と決められています。男はこういう仕事、女はこういう仕事と決められています。男はこういうことをすべき、女はこういうことをすべきと決められています。そして、男はこういうことをしてはいけない、女はこういうことをしてはいけないとも決められています。そして、それらはそれぞれの土地と時代とによって違っています。しかし、それらにはどういう根拠があるのでしょうか。どういう理由があるのでしょうか。それぞれの土地と時代によって違うということは、何か普遍的なものはあるのでしょうか。また、逆に現代では、男女は同じでなければならないと、男と女とを同等に扱うように法律で定めたりもしています。しかし、男と女とでは違っています。それなのに、なぜ違っているものを同じに扱うのでしょうか。私たちには、それらが男女の本質的な違いを捉えて、それを元にしているのではないということが分かっています。本来は女性と男性とでは生命エネルギーの強さが違っています。女性の方が強いのです。精子を作り、それを放出するのと、卵子を作り、受精し、妊娠し、出産し、授乳するのとでは、工程の長さが違うからです。ですから、生命エネルギーの強い女の子の方が生存率が高く、女性の方が長生きします。男性の方が生命エネルギーが弱いので、寿命も短く、男の子の方が病気にかかりやすいのです。そして、男性は生命エネルギーが弱い、イコール中身が弱いために、外側の肉体が強いのです。つまり、硬い殻で弱い中身を守っているのです。中身が強い女性は、それを守るための外側の殻、イコール肉体は強くなくても大丈夫なのです。これが男女の肉体的な力の違いとなっています。男性と女性とでは、目的が違うから機能が違っており、その働き方が違っているのです。本来はこのことが肉体としての男女の違いであり、これを元にし、これを尊重した男女の違いの文化であるはずなのに、私たちにはこの地上での文化はそうとは感じられないのです。男性と女性とは何が違っているのか、どう違っているのか、なぜ違っているのか、地球人たちはその本質をまるっきり捉えていないのです。それでいて、たくさんの決まり事を作っているのです。これが私たちが地上の男女の文化に感じている違和感の理由の一つです。そして、もう一つ理由があります。私たちは壮年体であり、生命力が宿って肉体を生かしていますけれども、それら目には見えないものは科学の対象になりませんから、無視されています。この地上では肉体的相違の外観だけを見て、すなわち男性器があるか女性器があるかという物質的な違いだけを捉えて、男と女に分け、そしてそれぞれをこうであるべきという型に押し込めています。でも、本当に人間は男と女の2種類しかないのでしょうか。
このような様々な想念や生命エネルギーの流れをも含めた捉え方をすると、人間の性というのは実に様々であって、それを男と女という肉体的物質的な2つにだけ分けて、しかもそれを特定の方に押し込めることによって、いかに不自由さを生み出しているかが分かります。そして性同一性障害などと名付けて、多様な性のあり方をあたかも異常であるかのように言っているのです。これが私たちが地上の男女の文化に感じている違和感のもう一つの理由なのです。